皆さんこんにちは、キイシです。今日はくしゃみをスローモーションにしたらっていう動画アップしたじゃないですか。それだけコメントでどれぐらい大きなくしゃみ出るか読んでいきたいと思います。リクエスト動画でね作っていきますか。カット。はい、できました。ほんじゃくしゃみしていきたいと思います。どれぐらい大きなことにならせるかやっていきましょう。はい、今大きなくしゃみ出してましょうか。もう一回やっていきたいと思います。今度はスローモーションでいきましょう。マジでそう。はい。今日はどれぐらい大きな音でくしゃみさせるかっていう動画でした。また動画で会いましょう。バイバイ。